皆様こんにちは。こちらは全日本仏教青年会10分法話です。第5回、本日は全国浄土宗青年会が担当をいたします。私は大阪府岸和田市西光寺の三味線坊主寺尾正司と申します。どうぞよろしくお願いいたします。配信日となる本日1月25日は浄土宗をお開きくださいました法然上人のご命日でございます。今から809年前、建暦2年1月25日に法然上人が号上されました。毎年1月25日には法然上人のご遺徳を偲んで南無阿弥陀仏とお念仏を全国各地で申しております。さて、本日は仏様のご紹介をしたいと思います。仏教の中、仏様と申しましてもお釈迦様や大日如来様、薬師如来様など数多くの仏様がいらっしゃいますが、その中でも本日は阿弥陀仏、阿弥陀如来様について一体どんな仏様なのかということをお話ししたいと思います。阿弥陀様は遥か昔、西方十万億土という地に極楽浄土という世界をお作りになり、そして我が名を呼べば必ず救うとお誓いを立てられ、それが成就され仏様となられました。ですので私たちはお救いください阿弥陀様という南無阿弥陀仏をお唱えしまして、私たちのこの世での命が終わった後、仏様の阿弥陀様の極楽浄土へお救いいただくことを旨といたしております。ではこの阿弥陀様は私たちの命が終わった後にお世話になるだけの仏様なのか、今この世での救いの仏様ではないのかということですが、一体どうでしょうか。昨今のコロナウイルスの影響により世界中が大きく変貌いたしました。社会や経済、また私たちの健康や命に関わる大きな問題となって、日々焦りや怒り、不安な日々をお過ごしのことではないでしょうか。このコロナウイルスは外から私たちの体内へ侵入し、喉の痛みや発熱、また重篤化すれば肺炎などを引き起こし命も落としてしまう怖い病気、病原菌ウイルスでございます。この体のウイルスとは別に、私たちには心のウイルスというのもあるのをご存知でしょうか。心のウイルス、それは私たちの煩悩と言われるものです。私たち自身もこんな心を起こしたくないのになと思うんですが、むさぼりという欲しがる心、また怒りという腹立ちの心、そして愚痴という無知から来る不安な心、こういった心が渦巻いてくるわけでございます。今申し上げた3つの煩悩を三毒、三つの毒とも申します。まさに心のウイルスでございますね。その他にも疑いの心や高慢心、また思い込みの心など、自分でも嫌だなと思う心が侵入してくるわけでございます。この心のウイルスの根源となるウイルスがございます。それを無明と申します。無明とは明るくないと書きます。まさに心の闇でございますね。この無明自体は無症状でございます。私たちに自覚症状がないんですけれども、この無明によってむさぼりの心や怒りの心が症状となって現れてくるわけでございます。本日ご命日の法然上人が
ご存命中、月影のご栄華、お歌をお作りくださいました。それが浄土宗の宗歌となっております。法然上人の作られた月影のご栄華、月影の至らぬ里はなけれども眺むる人の心にぞ住むとは、月の光は届かないところはない、すべてのものを照らしてくださるんだけれども、その光に気づいて拝む人にその光は届いていくのですよとお歌いくださったんですね。法然上人は仏様の光を月に例えられてお見くださいました。ですので仏様は常に私たちに光を与えてくださっております。その光に気づいて拝む人の心にその光は届いていくのですということでございます。阿弥陀様の御光は計り知れないほどの光ですので、無量の光とも申します。無量の光、無量光、この言葉をインドの言葉でアミターバと申します。アミターバ、これがまた漢字に直してアーミーダとなるわけですね。阿弥陀様は計り知れないほどの光を持った仏様であるということでございます。ではこの御光によって私たちはどう救われていくのでしょうか。先ほど申しました私たちの心の闇、無明、そして阿弥陀様の計り知れない無量光、まさにこの心の闇を阿弥陀様の御光によって照らして、そしてこの私たちの起こる煩悩を反省し、その煩悩から起こる苦しみを取り除いていただくんですね。眺むる人の心にぞ住むというのは、私たちの無明の心を阿弥陀様の無量の光で照らしてくださるということになるわけでございます。どうぞ皆様、阿弥陀様を拝んでいただくときは南無阿弥陀仏とお唱えいただきまして、月を仰げば光をいただけるように、阿弥陀様の慈悲の光に照らされて、私たちの無明の心を照らし、そして日々起こる煩悩を反省し、明るく楽しい日々を過ごしていきたいものでございます。このコロナ禍の中、体のウイルスだけではなく心のウイルスの感染も予防してまいりましょう。本日は最後までご視聴ありがとうございました。また来週新しい動画が配信されます。月影の至らぬ里はなけれども、眺むる人の南無阿弥陀仏。